皆さんこんにちは。持ってるものはフル活用、ステンレス鍋の性能をフル活用する動画、大沢チャンネルへようこそ。今日はね、オムライスを作っていきたいと思います。ふわふわの卵とケチャップの相性が抜群なんですよね。卵料理が時々くっついてましたという方はこの動画で全部解決ですから、要チェックしてください。こちら早速いってみましょう。それじゃあ行きましょう。まずはね、お米の水加減です。これまだ洗っただけのお米です。今日はこの中ね、計量カップ2杯2カップのお米なんですけども、それに対して同じ2カップのお水、これ、ね、白いご飯だったら2割増しのお水につけていきますので、2カップのお米に対して 480ml のお水を使います。だけどね、炊き込みご飯は具にも水分がありますから、2割増しのね 480ml のお水でやりますと、結構ね、仕上がりがべちょべちょになっちゃいましたっていうご意見たくさんありますから、つける時から同量、これがねいいですよ。今日の材料はね、人参、玉ねぎ、鶏肉にしましょう。これをじゃん、こんな感じで細かく切れました。そして2カップのお米に対してコンソメは2個、これをこんな感じでね、砕いておくと溶けやすいです。じゃあ給水も完了したお米の中にコンソメ、そしてこのどっさりの具も入れます。さあ、それじゃあこれね、炊き込みご飯やピラフが芯ができにくくなるポイントは、ここで混ぜ込まずに具を上にしておきましょう。混ぜ込んでもできるんですけどもね、上にのせるのがね一番失敗ないです。その上からケチャップかけましょう。これね、後でも入れれますので、ちょっと少なめがいいです。それじゃあこれでね、準備完了ですので、蓋をして、白いご飯と一緒、中火で加熱、大きい火はいりませんよ。沸騰したら火を小さくして12分です。はい、それじゃあ12分経ちましたので、中見てみましょう。おお。で、こっから5分間ぐらいね、蒸らした方がいいので、その時にバターを入れまして、ちょっとこれね、蒸らしておきます。炊き上がってすぐね、おしゃもじでかき混ぜますと、時々ね、鍋底ひっついてる時ありますけども、5分待てば絶対大丈夫ですから、安心してください。さて、それじゃあちょっと中覗いてみましょうか。ちょっと見てくださいよ。ほら、鍋底つるり、鍋底つるりです。で、混ぜてる中でちょっとケチャップ足りないなと思ったら足しましょう。後で足せますけどね、最初に入れすぎちゃうともうどうにもなんないですからね。じゃあこれね、ピラフの方は完成です。このままね、蓋して置いときましたら40分ぐらいはあったかいので、その間に卵です。今日はこれ18センチの小フライパンというお鍋使っていくんですけども、オムライスよくやりますっていう方はね、こういう縁がね、箸が入れやすいような小スキレットっていうのがありますので、これ使ってもらってもね、すごく便利かなと思います。じゃあね、卵料理は火加減が命です。いつもの中火じゃなくて弱火でいきましょう。そしてね、このね、バターはこうやってカップに入れて温めておいてください。バターが溶けたらお鍋がちょうどいい頃合いですっていう合図なので、非常にわかりやすいです。バター溶かしてる間にね、卵も用意しておきましょう。18センチのお鍋だったら2個分ぐらいがちょうどいいです。じゃあまあこんな感じでね、大体かき混ぜましたら、乳製品が入ると卵がよりふわっとしますので、大さじ1入れましょう。今日これね、生クリームですけども、牛乳でもいいですよ。さあ、それじゃあね、こんな感じでバターが溶けたらお鍋もちょうどいいです。さあ、これをこっちへ。これでね、ふわふわオムライスはいただきですよ。それじゃあ焼いていきましょう。ここでね、植物性の油を入れることでぐっとくっつかなくなります。でね、この縁っこの方に油をしておくってのが非常に大事ですから、ぐるんぐるんさせましょう。さあ、じゃあ行きましょうか。流し入れたらすぐには触りません。端っこがね、ちょっと固まってきたあたりで、こうやってちょっと触ってあげます。で、破れそうになったらもう触らない。でね、わかるかな、こうやって表面が8割方固まってきましたら、ここでね、火を止めてしまいます。お鍋で余熱がすごいのでね、あんまり火を入れすぎると卵焦げちゃいますよ。じゃあね、この中にご飯入れていくんですけども、縦に入れる。そしたらちょっとね、端っこの方だけくっついてる可能性がありますので確認しまして、あ、大丈夫そうだな。あとは綺麗に取れてるのでね、こうやって揺らしながら寄せていきましょう。ついてないからね、ツルツル取れてきますよ。
で、あんまり行き過ぎずこの辺まででいいです。あとはお鍋からお皿に、勢い大事ですからね、ポンといく。そうするとこんな感じでね、くるっと巻けておりませんけども、いい感じでね、オムライスが乗りました。あとこれはね、ペーパーでこうやって乗せて包み込んじゃえばね、バッチリですからね。ここで形作ったら無敵です。失敗はありえません。ほら、すごいいいでしょこれ。誰がやってもね、こんな風にうまくいきますからね。最後で調整しちゃったらもう大丈夫です。最後までお付き合いありがとうございました。動画を気に入ってくださったら、チャンネル登録ボタンやいいねボタンで応援してくださるととっても励みになります。これからも頑張りますのでよろしくお願いします。